こんにちは、こじこじです。風が治ったということで久しぶりにね、外でテントを張っています。前回と同じね、バーベキューができる公園です。はい、バーベキューやこういうね、キャンプをする場合は公園のね、ルールを守って遊びましょうということで、今回はアマゾンで購入したこちら、メーカー名ちょっと何て読むかわかんないんですけども、イサーダですかね。バーベキューコンロ、焚き火台、折りたたみ薪ストーブということで、前回のセールの時1000円前後で購入しました。こちらのバーベキューコンロ、焚き火台を使ってカップラーメンをね、作って食べたいと思います。あえてね、わざわざこんな外まで出てカップラーメンかよと思われる方いらっしゃると思うんですけども、またね、こういう自然の中でね、カップラーメン食べるとね、味わいがあって美味しいんじゃないかと思います。それでは早速焚き火台組み立てていきます。中身の方なんですけども、一回ね、ちょっとテストで使用してしまったのでね、焦げた感じなんですけども、このような感じでプレートがね、はい、1枚、2枚、3枚、4枚、5枚とね、入っている感じの、はい、ものになっています。それではね、組み立てていきます。はい、こちら、こんな感じで、はい、固定して、さらに、こちらね、こちらの2箇所をきれいにね、こう引っ掛けながらの、引っ掛けながらのなので大変なんですけど、引っ掛けながらの、はい、こちらもね、こちらも綺麗に、こんな感じでね、設定というかね、はい、組み立てていくだけです。こんな感じですね。で、最後の一箇所の固定ですね。最後の一箇所だけ、はい、ちょっとね、形が、向きがね、逆になっているので、ちょっと斜めにする感じで引っ掛けていくような形となります。はい、これでね、はい、焚き火台、バーベキューコンロ完成です。これ直火じゃないのでね、直火禁止のところでも使えるというね、便利な商品になっています。で、今回、前回100円ショップで買ったね、なんていうのかな、これ石のね、プレート、こちらの上で、はい、火を焚くのでね、さらに安心して使えるかと思います。で、この上に鍋とか置く場合はこれをね、立てて鍋とか置ける感じになっています。ちょっといびつなんですけども、このような感じですね。それでは火をつけていきたいと思います。火をつける前に、はい、絶対ね、火消し用の水を用意してください。バケツの方がいいと思うんですけども、今回ね、こんな感じでペットボトルで火消し用の水で、こちらが飲み水のミネラルウォーター、ちゃんとね、両方用意してください。開封しちゃったんですけども、今回は100円ショップダイソーで買った着火用のね、炭を使って炭にね、着火していきます。炭も同じく100円ショップダイソーで買った炭です。この炭はね、火のつきがいいのかわかんないんですけども、まあちょっとね、今回使ってみたいと思います。はいはいはい、それではね、ちょっと着火マンを使って着火ですよ。着火着火、ちょっとね、周りうるさいんですけども、着火していきます。着火。前回テストした時はスムーズにね、火がついたんですけども、今回ちょっとつきが悪いな。でも燃えてきた燃えてきた。いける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 。ほいったいった。一つ行きました。二つ目。映ってんのかな、というより。はい、ということでね、火がつきました。ちょっとね、危ないですね。これ横に置いとくと。こんな感じでね、火がつきました。ちょっとね、今日トング忘れちゃってね、直に。炭入れですよ。目が痛い。ああ、目が痛い。久しぶりにね、こんな焚き火っていうか、バーベキュー的なことしました。小学校の、なんだろう、林間学校以来かな。なんかすげえ目痛い。はい、ということで、こんなになっちゃった。軍手持ってくるべきだった。今日天気予報では最高気温16度ということで、ね、ちょっと暑いかなと思ったんですけども、うん、だんだん日が暮れるにつれてなんかあったかいですね。このなんていうんですかね、ストーブ、バーベキューのね、コンロのぬくもりいいですね。あったかい。火がついたということでね、それではお湯を沸かしていきたいと思います。こちらセット買っちゃいました。こんな感じのね、セットで、こんな感じのセットで、中身はね、この間買った、はい、フォークとかね、入っている感じです。こんな感じ。いいですよね、こういうセット。かっこいいですよね。
それではお湯を沸かしていきます。よいしょっと、あ、蓋こっちにあった。はいはいはい、お湯を沸かしていきます。ミネラルウォーターをね、ミネラルウォーター使う分だけね、はい、入れればいいと思います。カップラーメン、スケットさんがいるので2個分か、結構使うな。結構なみなみじゃないかな、こんな感じ。うん、これでも500いってないかな。こんな感じですね。こんな感じをコンロに直にかけます。よいしょっと、これでね、お湯ができるのを待ちます。結構時間かかりそうだな。ちょっとね、時間かかったんですけども、お湯が沸いたみたいなのでカップ麺作っていきます。カレーとシーフード用意しました。どっちが皆さんは食べたいですか？僕はね、どっちも好きなんだけど、ちょっと今この感じだとね、キャンプみたいな感じなのでカレーがいいかなと思います。でまあそんなどうでもいい話してないんで作っていきます。お湯ね、こんな感じでね、はい、沸いてるんじゃないかと思います。どっち食べたい？俺はカレー。お題しました。それではね、それでは作っていきます。よいしょっと、取って大丈夫かな。お、取っ手が大丈夫ディファール。それではシーフード、いや、カレーから、カレーから作っていこうか。カレーから作っていきたい。位置をずらしてカレーから。よいしょっと、これ注ぎづらさ、熱い熱い熱い、そして熱い。よいしょっと、こんな感じですね。よいしょっと、はいはい、じゃあシーフードも、シーフード作っていきます。よいしょ、で、足が痛くなった。よいしょっと、はい、これでね、あとは3分待つだけですね。3分経ったのでね、カップラーメン食べたいと思います。カレー味はなんとね、助っ人さんに取られました。はい、どうぞ食べてください。いただきます。ありがとうございました、動画手伝ってくれて。いいよ、いいよ。はい、僕はシーフードを食べます。いただきます。なんかちょっとまだあんまりできてないかも。うん、でもお湯加減はいい感じ、いい感じだよね。こっちも問題ない。うん、問題ないみたい。おおおお、できました。ちょっとほら、野外で食べるカップラーメンのこの美味しそうな感じ。今日ね、昼食べてないんですよ。昼食べてないのにもう4時近いのでね、結構お腹空いてきました。あ、この間紹介したスプーンです。はいはいはい。あ、ちょっとスプーンじゃない、フォーク、このフォーク食べづらいかも。ちょっと、うん、美味しい。ちょっとお湯ぬるいかもしれない。ちょっとぬるかったかな、もうちょっとか。うん、でもまあしっかりできてて、うん、美味しい。これでね、いつでもね、キャンプ行ける体制になりました。本当はね、冬キャンプしたかったんですけども、夏場暑くてね、汗かくと嫌なので、うん、冬キャンプしたかったんですけども、残念ながらね、もう春を通り越してね、夏日とか来そうなのでね、夏の普通のキャンプになっちゃいそうです。うん、やっぱり家で食べるカップラーメンのね、うん、1.5 倍ぐらいは美味しく感じますね。わざわざね、頑張って火起こしてカップラーメン作るなんてそうそうない。うん、そして寒いのか花粉のせいなのか、鼻がね、さっきからズルズルしてね、どうしようもない。はあ、美味しかった。完食のスープ一滴も残さずに食べました。ちょっと食べたんですけども、残さずに食べました。美味しかった。続いてね、食後のお茶用にね、もうちょっとお湯を用意したい。
はい、ちょっとね、お水足します。できたらね、炭も足そうかな。ちょっと火力がね、弱くなっちゃったので今ね、火の管理してます。大きいね、炭入れたんですけども、これ火つくかな。これにつかないとお茶飲めないな。ギリギリつきそうな感じがします。だいぶ炭がね、燃え始めて火力が戻ってきたのでね、はい、お茶作ります。多いお茶のね、ティーバッグです。もうね、めんどくさいので直にね、はい、作っちゃいます。お、いい感じに色出てる。本来ね、これね、多分コップ2杯分とか1杯分なんですけども、まあ、結構ね、2、3杯とかね、ついつい飲んじゃうので、まあまあまあ2人分ぐらいはね、出るんじゃないかと思います。お、出てる出てる、いい感じ、いい色ですね。ここに結びつけておいてと。はい、これでね、できるまで待ちます。はい、ということでね、そろそろお茶飲みたいと思います。頑張ってね、助っ人さんが火の面倒を見てくれたのでね、お茶が飲めます。はい、お茶なんですけども、はい、こんな感じでね、見えないな。はい、いい感じでね、色出ました。いい感じでね、色出てますよね。じゃあまずね、はい、助っ人さんにねぎらいのお茶を。熱そう、これちょっと水足した方がいいかな。あげる、はい、これやばいな。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ僕の分ですね。お、ちょうどいい感じで2杯ですね。ちょっとこれさすがに熱そうなので水足します。ちょっと熱そうだよね。これは無理だね、すぐには飲めない。はい、いいよいいよ。じゃあ水足しての、はい、こんな感じですね。いただきます。はい、いただきます。乾杯。はい、よくわかんないけどあー、おいしい、いい感じ。あー、食後のお茶いいですね。うん、外で飲むお茶またいいな。うん、程よいあったかさだね。うん、今日そんなに気温低くないはずなんだけど、こうやっぱりね、椅子に座ってじっとしてるからかな、やっぱり体冷えるから、うん、お茶がね、身に染みますね。それに食後だからさらに美味しい感じがする。ということで、今回テントを張ってバーベキューコンロ、薪ストーブを使ってね、ちょっとキャンプ飯というかね、あのカップラーメン食べたりお茶飲んだりねして遊んできたんですけども、ちょっとね、このね、テントと火をつけてるね、この絵をね、近くで撮りたかったのでね、火近づけてしまったために、ちょっとね、テントの中にね、下ね、一箇所穴大きなのが開いてへこみました。でもね、それ以外すごくね、楽しめました。あの、こういう風にね、テントの近くで火を焚く場合は風がない時で3メートル以上離してくださいということなのでね、もうこれ50センチぐらいしか離れてないんですけども、はい、皆様は注意してね、はい、キャンプ楽しんでみてはいかがでしょうか。はい、とっても楽しめました